これはですね、はい、去年うちの主人が入院した時の話なんですけど、はい、ちょっと突発的に体調がちょっと悪くなりまして、入院を余儀なくされたんですよ、去年。はい、その時にですね、コロナというものが流行りだして、入院も規制ができてるじゃないですか。制限がね。そうです、そうです。はい、で、時間制限があって、その時間でしか会えないんですけど、家族で会ったとしても。はい、で、やっぱほら、入院してるから着替えが必要だったりとか、いろいろとパシられるわけですよ。あれが欲しい、これが欲しい。はい、で、持っていくんですけど、その時にちょっと大きい病院だったんですけど、はい、そこで、エントランスっていうか、1階の総合、案内所、受付所みたいな、ところから、一人男の子が絶対についてくるんですよ。幽霊の。そうです。その男の子が、持っていくたんびに、また来たのって喋りかけてくるんですよ。おー、レイコさんが見えるってわかるのかな。多分わかると思う。もう最初からそんなスタンスだったんですよ。パーって寄ってきたかと思ったら、いや他にもいるんですよ。いっぱいいろんな向こうの世界の方々がいらっしゃるんですけど、その少年はもう初めて、初見の時からバーって走ってきて、何しに来たのっていう感じの子だったんですよ。で、着替えとかパシられてるたんびに、また来たのみたいな、すごいちょっと笑顔でね、喋りかけてくるわけですよ。で、そうよーって言うんです、私も。そしたら、その少年が毎回言うんですよ。僕もね、ママが来るの待ってるんだよーって言うんですよ。だから、そうなんだって思います。お亡くなりになってるからね。もう会話を続ける必要ないってやっぱ思うわけです、最初の頃って。で、主人もちょっと入院して、1ヶ月経つか経たないかぐらいの頃に、ようやくその入院のめどが立ってきましたよってなって、退院のめどが立ちますよみたいな感じになって、一回の主治医の先生と、退院にあたってのお家の治療法とか、お薬とかの説明があるってことだったんで、行ったんですよ。で、そこでその主治医の先生と、なんていうんですかね、出入りルームの横に個室みたいなのがあって、そこで話してたんですけど、その時もその少年いるわけですよ。部屋の中にいてて、本当3畳ぐらいのお部屋にテーブルがポンって置いてあるだけの部屋なんですけど、少年普通にいて、観葉植物バーって見てたりとか、私の横に空気椅子みたいな感じで座ってたりとかして、ずっと子供らしい行動をとってるわけですよ。コロコロしたりとかして。で、主治医の先生も、数値もだいぶいいし、経過を見て、1週間以内に急変さえなければ退院できますよ、みたいな。で、よかったですっていうお話をしてて、で、そこ、ちょこっと先生とお話しした後、じゃあありがとうございましたって言って、出ますよね、そのお部屋を。そしたら、その少年もふって、もう我々はほら、扉からじゃないと出られないじゃないですか。バーンってなっちゃうから。けどその少年はもうスッて出てくるわけですよ。もう扉関係ない。で、スッて出てくるんですけど、そしたら一人の看護師さんが、気づきましたって言ってきたんですよ。で、と思ったから、はいって言ったんですよ。そしたら、実は私の息子なんですよねっておっしゃったんですよ。で、って思ったんです。と思ったけど、その3年ほど前に、この病院で、そのご病気を患って、この少年は亡くなったと。今亡くなって3年ぐらい経つんですけどねって、成仏できないんですかねっておっしゃってたんですよ。看護師さんが。で、ほら、私は別に幽霊という姿が見えると言ったとしても、それをなりわいにもしてないし、その成仏とか条例の仕方なんて、そうやってなんていうんですかね、修行というかそういうこともしたことがないので、私何とも言えないじゃないですか。だからなんともしか言えなかったんですよ。で、いざほんと数値も良くなって退院当日の日にですね、私たち退院され迎えに行く側って忙しいじゃないですか。最初にお支払い行ったりとか、今後の薬もらいに行ったりとか、結構うろうろしてたわけですよ、1回で。そしたらその少年が
やってきたんですよ。はい。だからもう帰っちゃうのって言ってきたんですよ。はい。でちょうどその時にうちの主人も降りてきたからと思って、で主人にはそのこと言ってたんですよ。はい。一人の看護師さんと話したことと、その少年がいるっていうことは話してたから、はい。私がってしてるのを見て、いるのみたいな。だからって言ってて、で先に話してたから大丈夫だったんですけど、はい。でもう来ないのって聞かれたから、病院ってほら来たくて行くわけじゃないじゃないですか。本来なら行きたくないけど行かなきゃいけない場所でしょ、だからもう来ないのって言うたから、多分ねって。そしたらまたその少年が、僕ねママが来るの待ってるんだよって言うんですよ、私に、だからもう私悲しくなっちゃって。だってママはいたんですよね、その病院に。病院というか主人が入院してる病棟にいたんですよ、だから早くねママと2人でお空に行けたらいいねって言って、帰ったんですよ、でそれから通院はしてたんですけど、病棟と外来は場所が違うじゃないですか、だから会うこともないし、たかだか外来に私もついていかないから、もうそれから先は知らないんですけど、実はそのうちが主人が入院してた病棟に中学校の同級生がそこで勤めてるんですよ、でその子ともちょこちょことお話はする仲なんですけど、その子が最近あれよって玲子のご主人が退院したその日の夜ぐらいからなんか詰所ナースステーションのものが落ちたりとか、デイルームの鍵が勝手に閉まるみたいな霊現象なくなったんだけど、もしかして連れて帰ってくれたって言われたんですよ。連れて帰ってはないです。ただ、もしかしたらその少年はお母様とね、お空に行けたらいいねって言ったから、もしかしたらこの少年もお母さんはもうお亡くなりになったっていうことに気づいたのかなって思ったという話なんですけど、わかります？言ってる意味。看護師さんがお母さんですよね。そう看護師さんは亡くなってたんですか？亡くなってたんですよ。だからちょっと節々で話してたと思うんですけど、デイルームで私主治医と話してるんですよ。で看護師さんはいないんですよ、そこに本来なら。いなかったけど玲子さんには見えた。だから私、このお母様、生きてる方ではないってすぐ分かったから、何ともしか言いようがないんですよ。だからこのお母様自体が成仏なさってないから、多分この少年のお母様は本当にお母様だと思うんですよ。だけどお母様は多分息子のことを気に病んじゃってて、なんか確かにこの病院で勤めてた看護師さんらしいんですよ、このお母様は本当に。で息子さんが亡くなった後にお母様はお母様で単独でご病気になられてお亡くなりになったらしいんですけど、だから多分病院で子供のことを気に病んでずっと働いてる状態でいてるんだろうなと思って。でも、子供はお母さんを待ってるって言ったんですよね。言ってました、毎回言ってました。でも僕ねママが来るの待ってるんだよって。お母さんはそこにいるわけですよね。います。子供には見えてないってことかな。けどお母様は見えてたから私に気づきましたかって。そうですね。だから後付けなんですけど、気づきましたかって聞いてくるってことは、もしかしたら私が本当に見えてなくてスルーしてた場合、お母様はこの人は見えてないっていう判断になると思うんですよ。でも私に気づきましたかって言った時に、私が反応してるじゃないですか、だからこの人はお母様からして見える人、だから気づきましたかって言って、多分その身の上話というか、3年前に息子は亡くなりましたという話をしてきたと思うんですけど、お母様も亡くなられていらっしゃるから、その少年にはね、早くお母さんと一緒にお空に行けたらいいねっていうことしか言えなかったんです。そういうということは、整理すると、子供が、お母さんが見えなかったのかなんかわからないけど、ずっと探してると。で
お母さんはそこの病院の看護師だったけれども、まあ亡くなったと。で、気になるからそこの病棟を、まあうろうろしていたと。でお母さんは子供が見えてたんですかね。お母さんは子供が見えてたですよね。だから気づきましたかっていう、玲子さんに話をしたんですよね。でもう、まあ、子供はちょっと見えてなかったかもしれないし、その待ってるのっていうのが、ひょっとしたらお母さんと成仏できる時間を待ってるのかもしれないってことかな。そうですそうです。ああ、なるほど。あくまでこれ見解です我々の、直接聞いたわけでもないし。そうですね。まあ主人がもう一回ね悪くなって入院すればいたら聞けるけどでも心霊現象がもともと起こってたっていうことですね、その病棟でね。起きてたらしいです。でそれがその時から起こらなくなったと。っていうのは今もそこの病棟で勤めてる友人が言ってたんですけど、まあ勝手にカルテとかが落ちたりとか、ナースコールが鳴るということはないらしいんですけど、デイルームの鍵が勝手に閉まるとか、なんかボールペンが勝手にバラーって落ちたりとかするっていうのはよく言ってました。だから見に来てほしいとは言ってたんですけど、なんせ私も元気だから入院することが基本ないのでそうですね、いつかまた主人がね悪くなった時にじゃあ見に行くので、この話の続編があった時は玲子さんのご主人また入院したなって思っていただいたらいいと思います。まああんまりそういうことにはならない方がいいんでしょうけど。本当ですよ、走られるから。わかりました、ありがとうございます。ありがとうございます。